子供のハーネスについて賛否という記事を見かけたので。数年前の話。喫茶店の外の席に行ったら、隣のテーブルに幼稚園くらいの男の子と母親が二組やってきた。片方の子 A はハーネスをつけていて、もう片方 B はつけていなかった。リュックに紐がついていて、母親のベルトとつながってるような感じのやつ。B 母は、しきりに、見た目が良くないとか、A 君はおとなしいから平気、かわいそう。とか言っていて。A 母は、この子、すぐに走り出して危ないから。と言っていた。子供たちも、おとなしくジュースを飲んでたんで、いらないんじゃね?と俺も思った。その喫茶店は、大通り沿いにあって、すぐそばに横断歩道があるんだが、しばらくしたら、向かい側に A と B の友達が来たらしかった。気づいた瞬間、A と B は弾丸のように駆け出していった。母親たちが反応した時には、もう1メートルくらい走り出してた。A 子は、紐に引っ張られて先に進めず、尻餅をついた。B 子は、そのまま横断歩道に走り込んで、ポーンと跳ねられた。子供で軽いからかな。惹かれるんじゃなくて、本当に跳ね上げられたって感じだった。血とかは出ていなかったように思う。見えなかっただけかもしれん。周りは、一瞬ポカーンとしていたが、すぐに動き出して、警察と救急車が来て、B は運ばれていった。A 母と、後から来た親子は、子供を抱えて、呆然としてた。警察に、俺もそばにいたってことで、話を聞かれて、B 子が飛び出していったと証言した。その後、どうなったかは知らないけど。後日、花とか置いてなかったから、助かったと思いたい。見た目が悪いとか、紐は紐で危ないとかあるだろうけど。俺は、子供が生まれたら、絶対にハーネスを使おうと思ってる。子供の足なんて、遅いと思ってたけど、椅子から降りて走り出す瞬発力が、とんでもなかった。あんなの、絶対追いつけない。事故よりも、子供のスピードに衝撃だったかも。